はい、あきらです。今回は、相模川の河原を猿ヶ島の辺から、どんどん下って行けるところまで行ってみたいと思います。うわ、このね、いつも練習しているところはね、やっぱ水浸しだね。とても走れるような感じじゃない。今回はね、このアプリリアの RX120 ですけども、フロントのね、スプロケットを 13T から 12T に変えて、多少ギアが低くなってるんですね。その試運転も兼ねて走ってます。いや、もう水たまりは避けられないね、これね。暑い。今日は結構流れてるね。暑い。今回ローギアードになってるからね、こういうとこも行きやすいと思うんだけどな。工事終わってるね。いいね、ギア比落とすとね、楽にいけるね。これいけんのか。
そこが見えるからね、なんか行けそうな気がするな。そんな深くないか。やだな。いやでも行ってみよう。やばい。猫がすごい。うわ泥だ、やだな。うわこれはやべえな。もうまあ今日はね、うわなんだここは。これは何なんだろうね。いやまだいけるね。こういう人もう出ちゃうんだ。あ、ここ出口だ。
河原で行けるのはこの辺までだね。あそこ池があるな。まだ道があるね。ここが本当に行き止まりっぽいな。うわ、あら、ここは渡れないしね。この辺もう厚木の市内だね、完全にね。じゃあその橋の辺まで戻ろう。ということで河原の下り行けるとこまで行ってみました。これスプロ系変えてね、結構砂地だとかね、上りだとかね、乗りやすくなったかなと思いますね。結構一足のね下の方から使えるんで、割とね砂とかはまった時にも脱出しやすいかなと思いますね。ということで今回はここまでです。ご視聴ありがとうございます。